寝不足か？失礼しました。昨べよく眠れなくて。よく眠れるおまじないはないんですか？ないこともないんですけど。ぐっすり眠れるおまじない、誰かに膝枕をしてもらいましょう。これであなたも安らかな眠りをゲット。ってこれおまじないじゃねえだろ。でも確かによく眠れそうです。小さい頃はよく兄にしてもらってましたけど、さすがに大きくなってからは。私いいこと思いつきました。お兄さんの代わりに智也くんが膝枕してあげるというのはどうでしょう？私やっぱりいいです。渚さんに申し訳ないです。気にしないでください。さあ。すいません。それじゃあご好意に甘えてちょっとだけ。失礼します。ああ。いい感じです。あっという間に眠ってしまいました。お前こういうの見て何とも思わないのか？正直言うとちょっとだけ焼けちゃいます。でもこの寝顔を見てるときっと疲れてるんです。須藤さんたちの喧嘩のことで気が休まる間がないでしょうから。ゆきねちゃんいる？今日もうまいピラフ食べさせてねーってあっとほーおいペサあカズと兄さん。君だけが過ぎ去った坂の途中は暖かな日だまりがいくつもできてた。僕一人がここで優しい暖かさを思い返してる。君だけを君だけを好きでいたよ。風で目がにじんで遠くなるよ。いつまでも覚えてる何もかも変わっても一つだけありふれたものだけど、見せてやる輝きに満ちたその一つだけいつまでも守ってゆく。すいません。私すっかり眠り込んでしまって。いや俺は別にいいんだけど。今度は僕の膝貸してあげるね。ってなんでお前ここにいるわけ？僕だってゆきねお姉ちゃんに会いたいもん。ゆきね須藤さん。篠原さんを兄だと勘違いしてるんですか？ああ、向こうのやつら和人さんが退院したと思ってやがる。あいつらビビってやがるんだ。宮沢和人が退院してきた以上もう勝ち目はねえってな。それでやけになって攻め込んできやがったのさ。こんなはずじゃなかったのに。でもそれは誤解です。そうだ、昨日あいつらをぶっ飛ばしたのは巴だよ。昨日のことなんだが。やっべえ、ゆきねまたな。どうやらちょうどいいタイミングだったんだな。
また厄介なことに巻き込まれているわけか。好きで巻き込まれたんじゃないけどね。角原の兄ちゃんが勝手に宮沢和人さんのふりをしたから悪いんじゃん。宮沢和人という名は知っているぞ。昔私が不良どもといざこざを起こしていた頃に噂を聞いたんだ。私に正面から立ち向かえるのは宮沢和人ぐらいだろうという話だった。友よと正面から？私も坂上さんの武勇伝はたくさん知っています。今回のことは一応お咎めなしにしておこう。ただ先日他校の生徒会役員と話す機会があってな。最近この町では喧嘩沙汰が多い。このままでは遅かれ早かれ警察が出てくるのは確実だそうだ。悪いことは言わない。馬鹿げた争いはやめて仲良くすることだ。でないと共倒れになるだけだぞ。くそ、あいつら全員ぶちのめしてやる。これから全員で殴り込いだ。そうだ、やってやろうぜ。何者見せてやる。やってるぜ。宮沢、お前の兄さんの退院はいつ頃になるんだ？和人さんなら喧嘩を鎮めることができるんですよね。どこ行くのお姉ちゃん。あちらの方たちに話をしてきます。宮沢さん。お前たちはここにいろ。待てよ宮沢。考え直せ。お前が言ってどうなるもんでもないだろう。私は向こうの方たちとも顔見知りですし、集まるお店もよく知っています。お前の兄さんはこうなってること知らないのか？病院にいても須藤たちを電話で説得するぐらいできるだろう。話は分かった。このままじゃどっちも潰れちまうって言うんだな。そうです。喧嘩がひどくなれば警察が出てくるかもしれないそうです。今さら引っ込みがつくかよ。宮沢和人が帰ってきた以上、やられる前にやるしかねえ。だからそれは誤解何で。が誤解だ。俺たちは昨べあんたの兄貴に蹴り飛ばされたんだぞ。だからそれは坂上と。雪音さん、あんたに恨みはねえが、この話ばかりは聞けねえ。こっちにも怪我人が出てるんだ。このまま引き下がるわけにはいかねえんだ。なあ待てお前ら。戦争だ。どちらかが潰れるまでやるしかねえ。そら潰しやがれ。静かにしろって言ってるだろうが。お客さんに対して失礼だろ。雪音さん、俺もあんたに怪我の手当てをしてもらったことがある。あの時の恩も食わしてもらったピラフの味ももちろん忘れちゃいねえ。あの包帯1ヶ月前から巻きっぱなしだぜ。佐々木さん、料理のうめえ子に弱えからな。何か言ったか？いや何も。だがな、見ての通りこっちもこのままじゃ収まりがつかねえ。そこでだ、大将同士のタイマン勝負ってのはどうだ？タイマン？あんたの兄さんと俺が1対1で勝負するのさ。負けたら勝った方の下につく。それがギリギリの妥協戦だ。で OK しちまったのかよ。雪音、そりゃないぜ。俺たちに断りもなく勝手に。すいません、あの場はそうするしか。時刻は明日の夕方。場所は河原だ。だが和人さんは出られねえ。誰か代理を出すしかない。けどそれで奴らが納得するのか？あのさ、向こうは篠原の兄ちゃんが宮沢和人さんだと思ってるんだよね。その手があった。待ってください。篠原さんはもともと何の関係も。兄ちゃん自慢してたじゃん。昨日敵の不良を4人まとめてぶっ飛ばしたのは自分だって。4人もまとめて？そいつはすげえ。和人さんの代理としては不足はねえぜ。人は見かけによらないって言うけど、あんたすごい人なんだね。そう、
それほどでもないけど。篠原の兄貴、どうぞ力を貸してください。とりあえずおかわりもらえる？篠原さん、本当にタイマン勝負というのをなさるんですか？私、やっぱり喧嘩は良くないと思うんですけど。ごめんなさい。佐々木さんたちも悪い人たちではないんです。でも、小さな町に2つのグループがあると、どうしてもいがみ合ってしまうんでしょうね。町の人たちみんなが幸せにならなければ、誰も本当に幸せになることはできないはずなのに。一人一人はみんな優しい人たちなのに、なぜこんなことになってしまうのでしょう。結構緊張するもんだね。おい、まだ待たせるのか。佐々木さんが来るまで待て。心臓が爆発しそう。篠原さん、今のうちにお腹をいっぱいにしておいたらどうですか？これ、うちのお母さんからの差し入れです。そのさんから？篠原さんがとても大事な勝負をするって言ったら持たせてくれたんです。新作のハイパーレインボーパンです。お父さんからも伝言です。お前にレインボーとのことでした。そしてこちら、お友達にいただいた究極のジャムだそうです。お母さんのパンにこの究極のジャムを塗れば最強コラボの完成です。皆さんもよかったらどうですか？俺たちもいいんすか？じゃあ遠慮なく。いただきます。どうしたんですか皆さん。しっかりしてください。待たせたな。まずい。どうするの？みんな気絶しちゃってるよ。俺が行く。智也君、あんた本気？揉めてる暇はない。角原たちの手当てを頼む。岡崎さん。どういうことだ？ちょっと誤解があってな。本当はあいつ宮沢和人じゃないんだ。悪いが俺で我慢してくれ。ダメだよ。やっぱり本物の宮沢和人さんじゃなきゃ。お兄さんはどうしても来てくれないの？佐々木さんと戦うにしても喧嘩を止めるにしても、やっぱり宮沢さんのお兄さんがいないと。いいだろう、とりあえず遊んでやる。ありがとうよ。いいぞ兄貴、やっちまえ。兄ちゃん頑張れ。右肩が悪いのか？ちょっとな。だが手加減は無用だ。やれるまでもね
タフさだけは認めてやる。もういい、寝てろ。仲間が起きたようだぜ。篠原さん、兄ちゃんたち大丈夫？岡崎岡崎、どうした？篠原さん。雪音のダチに何しやがった。みんな続け。やめろ篠原。佐々木さんが危ねえ。遅れるぞ。よせ、来るな。待て、止まれ止まれ。カズトさん。お、本当だ。どうなってんだ。あいつが本物の宮沢和人か。病院を抜け出してきたのか。話に聞いた通りいい根性だ、宮沢和人。だが手加減はできない。悪いが潰させてもらうぜ。宮沢。やめろ。どういうつもりだ。俺は宮沢和人だ。よせ宮沢。離せ宮沢さん、いつの間に。さっきお兄さんを呼んでくるって言って走ってったんだ。病院に行ったのかと思ってたのに。呼んで来られるわけがねえ。カズトさんを連れて来られるわけがねえんだ。邪魔するな。雪音、もういい。雪音。なんだってこんな真似を。バカ野郎。決まってるだろ。お前らを止めるためだよ。喧嘩を終わらせるためには宮沢和人が出てくるしかない。だから兄貴のふりをしたんだ。そんなこともわかんねえのかよ。どうしてみんな争わなくてはいけないんですか。どうすれば争わずに済むんですか。どうすればお願いです。もう争うのは終わりにしてください。兄もきっとそれを望んでいるはずです。こういうことだったのか。私は長い間兄や兄のお友達が怖かったんです。でも兄が亡くなった時、お葬式で兄のために泣いてくれた須藤さんや田島さんたちを見て思ったんです。どうしてもっと兄の生き方を理解しようとしなかったんだろうって。だから勇気を出して皆さんに近づいていったんです。最初はやっぱり怖かったんですけど少しずつみんな私を仲間に入れてくれるようになりました。そしてみんなと一緒にいると和人兄さんの隣で笑っているような気がしたんです。兄は最後まで争いをやめたいと願っていました。でも兄がいないと分かったら佐々木さんたちが攻めてくるかもしれない。だからみんなで相談して決めたんです。兄が亡くなったことは秘密にしようって。この町から争いをなくすことが兄の願いで、私はそれを実現させたかったんです。どうしても和人兄さんも喜んでると思います。
うかしましたか、智也くん。なんだか気持ちが楽になりました。もしかするとやっと私、兄から卒業できたのかもしれません。皆さんのおかげです。ありがとうございました。皆さんはこの町の伝承をご存知ですか？伝承？いいことがあった時や幸せな瞬間に光の玉が現れるんだそうです。正体はわかりません。でも確かなのは、その光が幸せの象徴とされていたことです。そして手に入れれば一つだけ願いを叶えることができる。智也くん、それってミサエさんの。でも最近では見る人は少なくなっているようですね。じゃあ岡崎が見たっていう光も？もしかしたら岡崎さんは特別なのかもしれませんね。俺が？どういうことでしょうか。すいません、それは私にも。けど岡崎さんは岡崎さんです。私の大事なお友達。皆さん、私の大事な大事なお友達です。私、本当に幸せ者です。こんなにたくさんの人に支えてもらって。和人兄さん、ありがとう。見つめていた流れる雲を感じていた変わる空の色を立ち止まった僕らは気づく移ろいゆく世界が紡ぐ歌に伸ばした指で噛むようにただ一つ変わらないもの探す片付けに灯火を明日へと続く小さなシルエ今もまだこだまするあの日のことが視界に変え僕は行く。智也くんは卒業したらどうするんですか？朝っぱらからしけた顔して渚ちゃんと夫婦喧嘩でもしたの？今までだって何度もこういうことあったんだろ？だいたいお前って肝心な時には。あいつちょっとは気が紛れたかな。智也くん、やっぱり元気ないの。